涙あふれる。なぜ怒りに震える。香港は知りました。香港の自由は知りました。香港の自由と民主は知りました。中国共産党の人権弾圧、本当殺人そのものですね。この隣の中国では香港を殺してしまったんです。香港の自由を殺してしまったんです。諦めない。傷つき倒れてもいない。日本の政府よ、もっと毅然とした態度を取れと私たち国民訴えましょう。两边一蓝色同埋黄色撞车。香港国家安全維持法の成立とこの後の展開についてお話をさせていただきたいと思います。6月30日全人代は香港国家安全法という法律を通しました。この法律によって香港の一国二制度は崩壊し、いわゆる括弧香港、香港という自治国的な位置づけは一切なくなってしまいました。この法律においては香港の安全、また中国に対する批判等を行った人物等を処罰するというものであり、事実上香港の独立運動などもできなくしてしまうものです。またデモや集会などに参加しただけで中国本土に連れて行かれてしまい逮捕されてしまう可能性もあります。そしてこの法律の最大の問題は38条にあります。38条では香港にいない人、外国人であっても外国で行った行為が中国の国家の治安維持に反するものであった場合、その人が香港などに入った場合逮捕してしまうことができるという法律です。これは日本人のみならず世界中の人々が対象となっています。そしてさらにこの法律の問題はウイグルやチベット、台湾などの独立運動に賛同する発言などをした場合も検挙の対象となるということです。日本人が香港や中国の域内に入った場合、SNS などでそのような発言をしていただけでも逮捕されてしまい拘束されてしまう可能性があると言えるわけです。また中国と親しい国、中国との間で犯人引き渡し条約などを結んでいる国に入るのも危険と言えます。このような状況に対してアメリカは対中制裁法案を通過させました。昨年11月アメリカは香港人権法という法律を作り、香港の人権弾圧に関わった人や団体に対してビザの廃止や金融制裁を行うことができるという法律を作りました。今回香港国家安全法の成立に伴いさらにそれを厳しくして、それに関わった銀行、香港のこの国家安全法における逮捕などに関わった人物と関わった銀行、この銀行をドル取引の対象外とするとしたわけです。つまりこの法律を作った人、施行している人、中国共産党幹部ということになります。中国共産党の幹部の銀行口座があると、その銀行はドル決済できなくなるということになるわけです。この法律は上下院ともに前回一致で通りましたが、まだトランプ大統領はサインしておりません。サインした場合この法律が成立し、結果香港弾圧、香港の人権弾圧に関わった人たち、中国共産党を含めて銀行口座を持つ銀行はドル取引ができなくなり、最悪破綻の危機に面することになります。またイギリスも黙っていません。一国二制度、香港返還の当事者はイギリス及び大英連邦諸国です。単にイギリスだけではなくて大英連邦もその対象となっているわけです。そして香港には香港生まれの人300万人が住んでいます。その300万人に対してイギリス政府は
在外市民権を与えるとし、将来的なイギリス市民権獲得に向けての道を開くとしたわけです。イギリスにはイギリス国民、英国市民と英国大英連邦の様々な国々、在外市民という2種類の市民権があります。在外市民というのはイギリス人ではないが大英連邦の市民の一人であるというもので、外から見るとイギリス人、中から見ると外国人という構造になっているわけです。しかしこれによって香港に300万人のイギリス市民が生まれたということになります。イギリスはこのような市民に対して邦人保護の義務を負っています。イギリス人を守る義務がイギリスにはあるわけです。その上でこの邦人保護は単にイギリスだけの問題ではなく、大英連邦諸国全体の問題でもあるわけです。ファイブアウィズと呼ばれるカナダ、オーストラリア、ニュージーランドなど大英連邦、イギリスのエリザベス女王を冠に持つ国々が連携してこれに当たる。そしてファイブアイズとの直接的な軍事同盟関係にあるアメリカがこれをバックアップする。つまりアメリカ、イギリスともに香港に軍を派遣する大きな理由を作ったとも言えるわけです。この後どのようなことが起きるかは分かりませんが、いつでも戦争ができる準備は進んでいると言えるでしょう。この問題について日本政府は直接的な当事者ではありません。一国二制度に直接関わっているわけではないわけです。しかし当然日本企業の企業活動等にも大きな影響があるということは明確であり、これは香港だけの問題でもないわけです。日本企業の多くは香港という金融センターを利用して決済を行い、日本から香港、香港から中国という三角貿易を行ってきました。香港が失われることにより日本企業にとってこの中国との窓口を失うことにもなりかねないわけです。これに対して日本政府は遺憾の意を示し、結果中国政府のこの対応について批判をしています。また習近平国賓来日の前提条件が崩れたともしているわけです。今後8月にも開かれる予定の G7 においてアメリカ、イギリスとともに日本も何らかの行動を取る可能性が高いと言えるでしょう。渡辺哲也でございました。